野添みは日本の女優。本名、川口元。夫は川口博実施で、双子の野添和子はひとみの付き人を長く務めた後、大英テレビでプロデューサーになった。1950年代東京市牛込区出身。6人兄弟の末っ子として誕生。丸の内に勤める父が近所の人に頼み。 同行させてもらった疎開先の鶴ヶ子が軍校だったため繊細に遭い苦渋の策として秩父の園籍家庭へ移り住む中学2年生でようやく帰京が叶って中野坂上に落ち着いた松竹歌劇団の新人募集に長男官をくぐり抜けて合格し中学校を卒業と同時に養成所である松竹、 音楽舞踊学校に入ると早速声がかかり、1952年に松竹映画、渦潮で、佐田タケの相手役として銀幕デビューした。いくつかの松竹作品に出演したが、1957年に交際中の川口博士が、大英重役である父親の川口松太郎に頼み込み、大英へ移籍した。1959年4月26日、 カンヌ国際映画祭に出席のためフランスへ出発。同5月22日日本へ帰国した。当時はまだ海外渡航自由化の前で貴重なフランス訪問となった。1960年大英で共演の多かった川口博と結婚。二人の娘を設けるが、1983年2月には次女を17歳で失い。 1987年11月には、夫、広ロに、ガンで先立たれる。他にも、川口の兄弟の薬物事件などもあった。その後は、自身も、甲状腺ガンにかかり、1995年5月4日、夫と同じく、東京都新宿区の東京女子医大病院で死去。58歳没。映画、親不幸通りでの覗のいと、川口広ロありがとうございます。